はい、こんにちは、大島です。それではですね、第2講義目なんですけども、まあ、今回はですね、ビジネスの種類ということで、今回はビジネスの種類についてお話ししていきます。で、まあ、これからビジネスを始める人、もうすでに何か取り組み始めて、いろいろと試行錯誤をしている方、まあ、両方にとってね、プラスになる動画だと思っております。はい。で、今回ビジネスの種類ということで、まずビジネス、今どんな種類がまあ大体あるのかなということで、お話ししていきますが、まあ、ざっくりね、書いていきますと、まあ、例えば、営業代行ですね。まあ、営業代行、これがね、かなりね、取り組みやすいかなと思いますね。まあ、最初の方は、まあ、営業代行というか、まあ、代理店ですね。代理店まあ、代理店ビジネス。はい。で、代理店ビジネスっていうのは、まあ、営業をするだけなので、自分でビジネスを作ったりね、する必要もないです。もともと会社がビジネスを作ってもらって、もともと会社がビジネスを作っていて、で、それを自分が代わりに売るっていうだけですね。まあ、だから営業代行って書いてあるんですけども、これいわゆる代理店とよく言われてるやつですね。まあ、代理店フランチャイズ。代理店フランチャイズと言われるものです。これはもう能力がなくても、まあ、全然大丈夫というのが、まあ、一番分かりやすいビジネスですね。で、これが、いわゆるですね、ここから枝分かれしていきますけども、まあ、そうですね、保険の営業マンとかね、まあ、保険の営業マン、あとはまあ不動産。不動産、まあ、不動産の営業マン、また、ね、投資系の投資関係とかね、投資、まあ、投資関係の営業マンとかで、まあ、これはね、結構ねリアルなパターンですね。で、実際これはね、今これ個人でできるレベルの話をしてますね。今回は僕も一人企業で、ね、消費資本ということでお話ししてるんですけども、これをね、普通に大きくすれば、コンビニとか、まあ何でもそうですね。携帯とかもそうですよね。携帯のね、携帯の、まあ、携帯ショップ、まあ、個人店ですよね。 AU っていう、まあ、AU とかね、あれ自体もね、フランチャイズだったりとかするんですけども、まあ、携帯ショップとか、まあ、そういうね、基本的に、ビジネスっていうのは自分の商品を売るか、他人の商品を売るか、自分で作った商品を売るか、他人が作った商品を売るか、これもどっちかなんですね。うん、どっちかです。で、これが他人の商品を売るっていう方ですね。他人の商品を売ると、これが他人の商品です。で、これ、まあ、これが個人系ですね。個人系。個人系。まあ、これが店舗系。まあ、店舗系だとしたら、皆さんよくあるのが、アフィリエイト。これも代理店ですよ。要は、インターネット。これをインターネット上でやったのがアフィリエイトです。あと、広告とかね。まあ、広告収入とかね。そういうのは、まあ、いわゆる代理店の部類に入ります。うん。まあ、それなぜかというと、他人の商品を売ってるからですね。自分の商品ではないです。はい。これはね、店舗になったのか、個人になったのか、ネットになったのか、ただそれだけなんですね。うん、このね、本質を本当に分かっていってほしいですね。なんかアフィリエイトがすごいとかね、なんか代理店ビジネスがすごいとか、店舗ビジネスやった方がいいんじゃないかね、そういうことじゃないですよ。そういうことじゃなくて、何やるかってただそれだけです。で、最初は自分に能力もないし、知識もないし、スキルもないからビジネスを作れないと。自分でね、資本もないし、例えばこういうね、店舗系だったら、もう資本がないといけないですからね。お店を作るっていうところから自分でやらなきゃいけないし、毎月の家賃も払わなきゃいけないし、人件費もかかりますね。まあ、これは結構資本がいるビジネスですね。まあ、ちっちゃいお店だったらね、その数百万円でできますけども、それでも数百万円かかります。うん。で、これは、個人。これはね、割と一人でも、
できますし、手軽にできますね。ただこれはですね、リアルで結構動くので、まあ、手間暇かかりますね。こっちのリアルな営業は実際自分の体を動かさなきゃいけないんで、まあ、ずっと家にいてね、副業でできるというわけではないです。まあ、副業で当然できますけども、自分の体をね、動かしていかなきゃいけない。投資とか書いてある、不動産とか書いてあります。これは営業の話ですよ。営業の話です。営業代行でやるとき、実際にリアルでやってお話をして、戦略をしたら、フィーをもらうというふうに言うパターンですね。で、これをネット上でやったのがアフィリエイトだったり広告収入だったりっていう話です。で、これは在宅でできると。在宅でできるということですね。で、次、さっきも言いました、自分の商品を売る。自分の商品を売るっていうのは、まあメーカーですね。メーカーだったり、まあ、単純に自社商品サービス、自分で商品サービスを作るというところですね。で、これは、まあ、これはもういろいろありますけどね、まあ、自分でこれは、店舗でのフランチャイズですけども、まあ、自分でね、自分で店舗をやる、自分で自分が最初に考えたオリジナルの店舗をやる。まあ、コンビニはね、そもそもフランチャイズですけど、なんか新しくね、あのファミマとかセブンとかデイリーとかじゃなくて、例えば僕だったら、まあ、なんか大島コンビニ大島みたいなね、そういうのを作ったりとかすると、まあそれはそうですね。で、まあ、これ例えば、不動産、投資保険とかね、例えば保険の会社を自分で作って、その保険の商品やサービスを売るとかね、うん、あとは、まあ、僕みたいにコンサルティングとかね、まあ、コンサルタントとか、まあ、例えば不動産投資うまくいきました、教えましょう、お金ください、お金いただきます、スクールやります、会費いくらです、で教える、まあ自分の商品サービスですね、自分のノウハウを売るわけですから、これコンサルタントですね、うん、あとはこのアフィリエイトとかね、やる人を、例えばアフィリエイトっていうのは人の商品を売ってるわけですから、それ大元ですね、大元作ってる人が、まあそのまあ、インフプレーナーとかね、よく言われますけども、まあ、要は情報商品なんですけどね、うん、情報商品を、まあ、例えば PDF とかね、動画とか会員サイトとか作ってやるとかね、まあ、あとは普通にサイト、あとはサイトとか、まあ、ネット上であれば、インターネットのサイト作って、そこで、なんか自分の商品を売るとかね、あとそもそも、このサイトにアクセスを集めて、自分で作った商品を売るとかね。それだったらまあ自分の商品かなという感じですね。で、実際ビジネスの種類ってこれたくさんあります。他にも、まあ普通のね、例えばカフェだったり、エステサロンだったり、あとはね、まあいろいろありますね。その辺にいっぱいある。たこ焼き屋もそうですし、まあ何でもある。何でもそうです。すべての、例えばここのね、ここの、空間もそうですよね。誰かが貸してて、で私が借りてると。うん、で、貸してる人は、まあ、オーナーさんなんですね。オーナーさん。貸してる人はオーナーさん。で、僕は借りてると。で、そのオーナーさんは僕に貸すことによって収入をやってると。で、それは、まあ、要はメーカー、自分の商品を売ってるっていうことですよね。実際ビジネスっていうのはこんなものしかありません。で、私はですね、結構、小資本っていうことで、割と、当然ね、ネット系にも強いので、結構ネット系の質問があるんですけども、ネット系のね、じゃあ、種類はどういうふうに、あるのかと。要は在宅でできるとかね、小資本でできるとか、っていうのに特化したビジネスは、じゃあどういうことかっていうと、さっきから言ってますね。要はこの辺ですね。この辺のゾーン。この辺のゾーンですね。この辺のゾーンが家にいながらできる。これ書いてあります。在宅って。この辺がね、在宅でできる方です。副業にはね、うってつけですね。やっぱり仕事ね、お仕事帰ってきて、家に帰ってきてね、そこからまた、家からまた出て行ってたりとか、出て行ったりとか、あとは仕事終わった後に、ね、営業をね、しに行くとか、まあ、結構大変なんですよね。結構大変だし、まあ、要は、その、代理店なんで、やっぱよ、まあ、こっちはどうしてもね、利益率少ないですね、単純にね。他の人の商品を売ってるわけだから。
それの何パーセントかもらうってわけだから、例えば100万円の不動産を売ったとしても、まあ、ないですけど1000万の不動産を売ったとしても、10万円とかしかもらえないわけですよ。例えばこっちだったら自分の商品なわけですから、自分が1000万円の何か商品を持っていて売ったら、まあ全部自分のものですよね、まあ、当然原価とかねありますけども、ほとんど、まあ、自分の入ってくる収入が当然多いのはこちらです、で、今ネットの方でねこうやってやりましたけども、ネットのねネット系でもし、副業を考えるのであれば、まずアフィリ、これ言いましたね、まずは人の商品を売るアフィリエイトで、このアフィリエイト、要はアフィリエイトなんで他人の商品ですよね、こっちの代理店の方です、他人の商品を売る方ですね、で、まあ、広告収入系ですね、まあ、広告収入もそうですね、入れときましょうか、まあ、ちょっとねこう類似してますからね、ここはね、アフィリエイト広告収入で、アフィリエイトっていうのは要は他人のビジネスを紹介するわけですから、その他人のビジネス、なんか要はそのビジネスをそもそも作ってる人ですね、アフィリエイトするものを作ってる人、まあ、インフォじゃなくてもいいんでね、販売者、まあ、これは別に物販でも何でもいいですよ、まあ、要は販売者、ネット上での販売者ですね、ネット上での販売者側に、販売者側でやるっていうことですね、まあ、じゃあ実際に主にこれぐらいしかないかなっていう感じですかね、まあ、あとはあと物販か、あと物販ですね、まあ、転売とか言われてるものですね、転売、まあ、ネット物販、まあ、ざっくり大まかに言うとこんなもんですね、この4つかな、広告収入を得るっていう人になるのか、そのアフィリエイト、何かを紹介して収入を得るっていうのか、あとはこの販売者ですね、その自分の商品を作ってそれを売ると、もしくはアフィリエイターに頼んで売ってもらうっていう大元の人になるっていうパターンで、あとはこれですね、転売、ものをそもそも売ると、まあ、ちょっとねこの辺とかアフィリエイトもね、転売もね、転売とアフィリエイトの間になんかね、ドロップシッピングっていうのがあるんですけども、まあ、それは今回省きます。で、転売っていうのは、例えばこの、これが、1000円だとしたら、僕がネット上に、例えばヤフオクにこれを2000円で出すと。で、買ってくれる人がいたら単純に僕が1000円儲かるという話ですね。これがまあ、主に転売です。で、大体この辺が、主にネットで稼げる方法ですね。ネットで副収入、ネットで副業、まあ、ネットで副業はこんな感じです、はい、僕も結構ね、自分で、ね、よく質問をいただくのが、私にできることは何ですかとかね、副業ってどんなものがあるんですかとか、私何もありませんってよく言われるんですけども、基本はこの構造です、他人の商品を売るか自分の商品を売るかでしかないですね。でその中で在宅 でパソコン1台でできるとかね、あとはその俺、完全に自分一人でできるビジネスとかね、なるべく少資本のビジネスになると、まあ、やはりこの辺とか、まあ、この辺ってなりますよね、ということですね。で、私がいつもおすすめしてるのはこれです。特にまだね、ビジネスやったことがないと、何も取り組んだことがないっていう人は本当にこれ僕はおすすめしてますね。でこの上の3つっていうのは結構上級者向けなんですね、上級者向けです。ある程度ね、自分にね価値を、自分で価値を想像できる人じゃないと、これとこれとこれっていうのは結構難しいです。ただ転売っていうのは、これさっきも言いましたけども、こういうね、なんだ、これ自体に価値があるわけですから、これをそのまま2000円でね売って、それで利益がもらえれば、自分の能力関係ないんでね、これに価値があるんで、これが価値あると思ってくれれば買ってくれます。ただこの、広告収入アフィリエイト、広告収入っていうのは、まあ、クリックをしたらねいくらとかっていうのは大体基本なんですけども、まあ、そのクリックしてもらうってことは、そのサイト自体に価値がないといけないんですよね。
こにいっぱい人を集めなきゃいけない。そのいっぱい人を集めるには何が必要かって言ったら、その人の能力が必要だね。例えばコピーライティングがあって、サイト構築のね、ノウハウだって、いろいろ持ってなきゃいけないです。情報発信をするね、あの能力もなきゃいけないんで、これは広告収入はその後の話です、うん、でアフィリエイトも同じですね、うん、まずは人を集めなきゃいけない。人を集めなきゃいけない。人を集めなきゃいけないから自分に何かなければいけないんですね。なので、何もない人は当然難しいですよね。誰も集まってこないんで、ただのね、おっさんが、あの単純にただのおっさんが毎日ね、ブログ書いて、40代のおっさんのつぶやきを書いても誰も見ないんで、誰も見ないから当然誰も集まってこないんで、誰も集まってこないんだったら、他の商品は売れないですよね、そもそもアクセス数が集まらないんで売れるはずがないですよね、でまずこれです。次、販売者の方ですね。例えば、僕が、この動画をね販売するとなった時に、ブログを書いていましたと。で、あ、違う、ブログを書くんじゃなくて、まずは商品作らなきゃと。なんか、売るもの、どうしようかなって考えて、で、その時、僕だったら今だったら作れますけども、やっぱサラリーマンとかね、まだ会社員で自分でビジネスやったことない人っていうのは、なかなかね、まあ普通に考えればそうだと思いますけども、なかなか自分の商品をね、はい、わかりましたって作れるわけがないんですよね。まあ、よくね、そういう塾とか、まあ、そういうスクールとかありますけども、まあ、なかなかこれはハードルが高いです、これがあったとしても結局その後もありますからね、販売者として商品を作ったとしてもまたこっちと同じことをやらなきゃいけないんで、ブログ書いてお客さんを集めなきゃいけないからね、それが結構大変です。でこっちの場合はそもそも、物に価値があるし、あの集まっているところで出品しますよね。例えばヤフオクとか、まあ、あの最近だとフリマアプリとかね、ああいうのに、もともと何万、何十万人っていう人が中に入ってるわけですよね。で、そこの何十万人っているサイトや、そのプラットフォームの中に、このペンを投入するだけなんでね。集客も必要ないし、まあ、要は僕がやらなければいけないのは、このペンを見つけてくることですね。このペンを見つけてきて、そこに出品するというだけですよね。あとは、この中で、いっぱい人がいる中で売れるからそこに出品するというだけです、まあ、これがね、これに利益が取れるかどうかっていうところが判断するのはなかなか難しいところではありますけども、実際そこがさえできればいいわけですよね。だから比較的簡単だということで、まあ、僕はこれをおすすめしますね。はい、まあ、こんな感じでビジネスの種類、まだねビジネス取り組んだことないとかね、まあ将来起業したいとかっていう方もいらっしゃると思いますけども、まず一番最初ね、今話しましたよね、他人の商品を売るパターンで、まあ、リアルのパターン、店舗のパターン、資本金があるパターン、そしてないパターン、そして在宅でできるパターンで、ネットで完結できるようなもの、そしてネットで完結できるようなもので本当に気軽にまずは始めたいというのであれば、そして、難しくない、誰にでもできる、そして、いきなりね、あの収益も上がりやすいというのが、まあ、私はここかなとすごく思います。ということですね、まあ、これからいろいろとねビジネス やろうと考えている方は、今日のね、お話をいろいろと自分の中でこう、精査してね考えて、ビジネス取り組んでみてください。はい、でですね、次回の動画が、ビジネスの種類っていうのをね今、やりました。で、これまず始めやすいですよね、で当然で実際私自身もこれを始めました。一番初めにこれを始めたんですけども、実際ねこれだけではね、いきなり大きな収益を稼いだり、いきなり起業をしたりね、月に700万稼ぐとかね、そういう風にやったりとか、会社を作ったりとかね、なるべく最短でいくにはなかなかちょっと難しいんです。まあそれはね、取り組みやすい、初心者は誰でもできやすいわけですから、それなりに、稼ぐそのなんだろうな、稼げる幅っていうのは結構狭まります。何百万稼げる、いきなり何百万稼げるっていうことはないんですよね、だから次の動画ではこの実績を使って、まあ、大きく稼いでいくと、大きく稼いでいく方法で、実際これ使わなくてもいいです。今実際ビジネスを持っている方、何かもうやりたいと決まっている方であっても、次回のね動画を聞くことによって、高収益なねビジネスモデルを構築することができます。はい、それでですね、今回の動画は以上になります。ありがとうございました。